皆さんこんにちは、Bレジェンド上野です。Bレジェンド大林です。コンセントレーションカール、アームカールのバリエーションの一つですね、を、行っていきたいと思います。でアームカール同様を狙っていける筋肉は上腕二頭筋、力ほですね。特徴としては、片手で行うというところと収縮の局面で、刺激を入れやすい種目になります。そういったところで通常の立位で行うアームカールだったり、インクライアントで行うアームカールだったりと組み合わせていただけると、効果が、高いかと思いますので、ぜひ挑戦してみてください。それでは、フォーム確認していきます。まず、このシートに腰をかけてもらって、まあ、適度に足を開きます。でそれに対して、ダンベルを持っている方の太ももに対して、ダンベルを持っている腕、肘を当てます。体がやや前傾するような感じです。肘の位置が動かないように、曲げていく動作になります。で下ろします。はい、動作としてはこんな感じで、下ろし切った時に二頭筋の、緊張がほどけてしまわないようにしましょう。あまりこう脱力しすぎると肘に、過度に負荷がかかってしまって怪我のもとになりますので、ある程度、力は、入れっぱなしで、行っていきます。ポイントです。動作として体をちょっと振ってあげやすいんですね。こんな感じで体ひねればチーティング使ってあげれるんですが、まあ、こういうテクニックもないことはないんですが、初心者の方はあくまでストリクトにというか、重さとしてあまり無理のないところで上腕二頭筋に刺激を入れれるということをまずは習得していただければと思います。ポイントです。上げるときに小指からこう上げるようにしてあげると、さらに収縮が強まります。こういうイメージを持っていただけるとさらに刺激として強まるので、このコンセントレーションカールだと特にそこが意識しやすいので、動作としてはそういう癖付けを行っていただければと思います。あまりジムで正直こう今は見ない種目かなとは思うんですが、効果自体は非常に高いものになりますので、まあ、先ほど述べたポイントだったり方法だったりを実践してメニューに取り入れていただければと思います。